ブルーミンデイズ、日々これ良き日。Food in Bloom。だんだんと暑くなってくる季節、冷たいデザートが欲しくなり、食べる機会も増えます。私は甘いものがあまり得意ではないんですけれども、ソフトクリーム、シャーベットなど冷たいアイスだけは例外で、夏冬関係なく一年中食べてます。このアイス、最近ではコンビニの期間限定のアイスから地方にあるご当地アイスまで、いろいろな種類のものがあります。特にソフトクリームは観光地やサービスエリア、ショッピングモールなどで気軽に買えて、さらにはコンビニオリジナルのものまであったりします。実はこのソフトクリーム、いろいろと調べてみると、今まで知らなかった面白いことをいろいろ見つけました。そこで今回のフードインブルームは、奥深いソフトクリームの世界についてご紹介します。アイスクリームと言いますと、味や見た目からヨーロッパやアメリカからやってきたものと思っている方も多いのではないかと思いますけれども、実際にはその発祥はアジア、しかも中国だそうで、なんと4000年も前に遡ります。紀元前2000年頃から中国では家畜の乳搾りが始まり、ミルクはとても貴重な飲み物でした。ミルクを長時間煮てから雪で冷やして、柔らかい糊状にした現在のシャーベットに近いアイスミルクは、大金持ちのシンボルだったそうです。まだ冷凍技術が発達していない頃から、雪を使って甘い氷菓子を楽しんでいたとは驚きです。そんな高級品のアイスクリームが、13世紀頃に中国からシルクロードを経由してイタリアに渡って、ジェラートの原型となり、それが欧米諸国に浸透。1931年、アメリカでオートマティックソフトサーブマシンが発明され、現在のソフトクリームが誕生しました。そして日本では、第二次世界大戦後の1951年、明治神宮外苑で進駐していたアメリカ軍、アメリカ独立記念日を祝ってソフトクリームの模擬店を立ち上げたことによって広まったと言われています。この年の9月には百貨店で本格的に販売され、人気を呼びましたが、この時英語のソフトサーブアイスクリームは、英語に馴染みのない当時の日本人には難しい呼び方だということで、ソフトクリームと命名し販売されたそうです。つまりソフトクリームという呼び方は日本オリジナルということですので、海外でソフトクリームくださいというと保湿クリームと間違われることがありますので、気をつけた方が良さそうです。ところで、皆さんはソフトクリームとアイスクリームの違いってご存知ですか？クリームが柔らかいとか硬いとか、そういう違いなのかなと思ってましたけれども、日本アイスクリーム協会によりますと、一般的にアイスクリームと呼んでいるものは、正しくは乳製品のアイスクリーム類にあたり、乳固形分や乳脂肪分などの割合によって、アイスクリーム、アイスミルク、ラクトアイスと3つの種類に分類されます。
また果汁に甘みを加えて凍らせたシャーベットは一般的に先ほどの分類には含まれず、一般食品の評価に分類されます。そしてソフトクリームと呼ばれているもの、これは省令上の分類ではなく工程上における一つの呼び方になります。例えば市販のアイスクリームはフリージングした後充填・包装されマイナス30度以下の低温で凍結させてから出荷します。ソフトクリームとはこの工程で言えば充填・包装前フリージング直後のいわば出来たてのアイスクリームのことを言うんです。つまりソフトクリームもアイスクリーム類の一種であり、その成分によってアイスクリーム、アイスミルク、ラクトアイスに分類されるということになります。それではここで一曲お送りした後、さらにソフトクリームについてのお話続きます。ブルーミンデイズ、日々これ良き日。ブルーミンデイズ、日々これ良き日。フードインブルーム。前半はソフトクリームの始まりからアイスクリームとソフトクリームの違いまでお話しいたしましたが、さて皆さんがソフトクリームと聞いてイメージするのは持ち手の部分がコーンになっているものだと思いますけれども、このコーンはトウモロコシを意味するコーンではなく、道路工事などでもよく見る塩水のコーンの意味で、原材料は小麦粉というのをご存知でしたでしょうか。このコーンの部分とソフトクリームの組み合わせになったのにはきっかけがありました。それは1904年に開催されたセントルイス万博での出来事。ワッフル屋さんとアイスクリーム屋さんが隣同士で出店していたある日、当時アイスクリームは紙皿に乗せての販売スタイルでしたが、この日は猛暑、アイスクリームは飛ぶように売れ、用意していた紙皿がすべてなくなってしまうというトラブルが起きてしまいました。その時隣でウェハース上のワッフルを焼いて販売していた店主は、紙皿の代わりに自分の店の売り物であるワッフルを円錐状に巻いてアイスクリームを持って販売することを考案したのです。このアイデアは器まで美味しく食べられるということで瞬く間に会場中に広がり、見事に大ヒット。現在につながるソフトクリームとコーンの組み合わせが誕生した瞬間でした。そしてコーンの柄にはメッシュ柄が多い理由もこのワッフルの名残から来ているということです。国を超え時代も超えて1951年日本にやってきたソフトクリームは、発売当初百貨店の大食堂などに置かれていて、かけそば1杯15円の時代にソフトクリーム1本50円という高級デザートでした。この高級だったソフトクリームが当時の日本の中でどのように広まったのかというと、一つには時代背景があります。1950年代、人々が街頭テレビで放送されるプロレスに熱狂していた頃、客寄せのために店にテレビを置くようになった東京下町のお蕎麦屋さん。みんなが夕食を食べた後の時間にプロレスが放映されていたということもあって、
肝心のお蕎麦が売れずに困ったそうです。そこでお蕎麦屋さん、お蕎麦以外のものを売ろうとして考えたのがソフトクリーム。お子さんにどうですかという感じで売り出したところ、飛ぶように売れたようです。その後、1970年の大阪万博では会場全体にソフトクリーム店が出店し、ソフトクリームを食べながらパビリオンを回るのが流行。全国から集まった人たちの記憶の中に美味しい食べ物として記憶され、その後日本全国へ広まっていきました。今ではコンビニや高速道路のサービスエリア、ファーストフード店、ファミリーレストラン、他観光地の売店など気軽に買えるまで広がっています。全国各地で売られている最近のソフトクリームを見てみると、バニラ味の高級感を追求した生クリームソフトから、各地の名産品などを味わえるご当地ソフト、変わり種のソフトクリームまで、いろいろとバリエーションが豊富なようです。ご当地ソフトの例を挙げると、宮崎産のマンゴーを使ったものや、千葉県産の和梨を使ったもの、他にもあまおうやゴールドキウイ、少し変わったところでは岩手県花巻市の漬物が練り込まれている漬物ソフトクリーム、岡山県岡山市のいちご味のソフトクリームに赤唐辛子をトッピングした赤鬼ソフトクリーム、静岡県湖西市ではしらすとネギが散りばめられているしらすソフトがあります。トマト好きな私にスタッフが教えてくれたんですが、横須賀には新鮮なトマトの入ったトマトソフトが季節限定で売っているらしく、すごく美味しいらしいんです。ただ本当に短い期間だけなので、ちゃんと確認してから行ってねと言われたので、いつか行ってみたいと思います。ソフトクリームが初めて日本に紹介されて来年で70周年、日本人に馴染みやすいようにとソフトクリームと名付けられ、百貨店からお蕎麦屋さん、そして万博から全国へと広がり、オリジナリティあふれるご当地ものや高級感を目指したものまで、種類も豊富に展開されているとなると、次は世界へ、このソフトクリームが広がるのも遠くないように思います。以前この番組でご紹介したイギリスで大ブームとなっているカツカレーのように、日本のソフトクリームがメニューに載るのが楽しみですね。ブルーミンデイズ、日々これ良き日。